はい、はい、君からの記述ステーションについて、ええ、アンケートを行ったんですけれども、はい、国立学校校長の43人の方から回答がありまして、そのうち22人が、まあ、この職務命令によって、記述聖書を行ったことについては賛成とおっしゃっているんですが、あの記述と聖書をそれぞれ確認すべきと考えていたという校長はわずか1人だったんですけれども、うん、いやそれはもう各校長の判断でしょうね。ただ職務命令の内容は規律と聖書です。それがあの教育委員会、教育行政の最高意思決定機関の決定内容です。だから規律と聖書を命令、命じたわけですから、それをしっかり守るということが教育委員会の管理下に入っている校長の職務だと思いますね。あとはそれぞれどのように判断するかというものは、これは教育委員会も各校長の判断に委ねるということを言っていますので、そこは校長のマネジメントに委ねますけれども、しかし職務命令の内容は規律と聖書です。また実際にはその43人のうち38人が規律聖書を1つと揃えればいいというふうに思ったということなんですけれども、規律と聖書、はい、だって規律と聖書って立ってるだけじゃ規律じゃないですか。そんな国語ありますか。規律聖書ということを小学生に言って起立聖書をしなさいと言って立ってるだけで音楽の点がつきますか。どうですかね。いやいや、僕がまずあの質問していることについて答えています。あ、いやいや、お聞きするんじゃなくて、この場は別に議会じゃないので、僕は答弁の義務だけ負ってるわけじゃないんです。どうですか、起立と聖書について。起立聖書という言葉の中に立つだけの意味しか入っていませんか。あの歌っていることも入っていますけれども、一律に歌わせることまで強制するということについてはいかがですか。規律聖書命令なんです。どうなんですか。教育委員会の決定なんです。規律聖書命令です。この国語の中で聖書の命令は入っていませんか。まずどうですか。いや、回答あの答えを言わなければ僕も質問には答えません。それは対等な立場ですから。どうですか、聖書の命令の中に、聖書命令という言葉の中に聖書の命令は入っていませんか。どうですか。聖書の命令は入っているとしまして、では一律に歌わせることについてはどうですか。規律聖書命令は誰が誰に対して出したんですか。命令は誰が誰に出したんですか。言ってください。まずそういう事実確認から入りましょう。命令は誰が誰に出したんですか。命令は出してらっしゃいますけれども、誰が出したんですか。誰が出したんですか。あ、それは市長がよくご存じじゃないですか。いや、だから誰が出したんですか。まずそこを事実確認をしっかりしてから取材をしてください。誰が出したんですか命令は。あの学校長の命令は誰が出したんですか。まず答えてください。その事実確認が不十分な取材なんてのはとんでもないですよ。命令は誰が出したんですか。市長はご存知のことを私に尋ねてらっしゃるだけですよね。それはおかしなことじゃない。いや、そんなことないです。知らないのに質問なんかできないじゃないですか。いや、知ってますよ。じゃあ言ってください。じゃあ僕も答える必要ありません。どうぞ次の質問言ってください。すいません。じゃあですね、いや答えません。そんな事実確認が不十分な取材なんかに答えません。命令は誰が主体なんですか。まず答えてください。中西教育長。とんでもないですよ。もっと調べてくださいよ。教育長が命令出せるんですか。教育委員長ということですか。委員長じゃないですよ。誰が教育行政の決定機関なんですか。そんなことも知らずに取材なんか来るんじゃないですよ。何を取材しに来てるんですか。命令の主体ぐらい知らないのにね、なんでこんな取材ができるんですか。じゃあ誰に対して命令を出したのか言ってください。命令の対象者は誰ですか。答えてください。そこが重要なんです。一律だっていうふうに言ったでしょ。命令の対象は誰なんですか。一律強制じゃないんですか。命令の対象は誰か言ってください。じゃあ私からお聞きします。命令の対象をまず言いなさい。そこに全部答えが入ってます。命令の対象は誰ですか。命令の対象は誰かまず言いなさい。そこに答えは全て入ってる。あの一律に一律かどうかって命令の対象の中に全部入ってるから答えなさい。答えられないんだったらここに来るな。命令の対象の中に全部入ってる。命令を読め。まず読んでからここに来い。勉強してから来い。思想良心の自由との関係まず言え。命令の対象は誰なんだ。命令の対象は誰なんだ。市長ちょっと落ち着いて。君の方が落ち着きなさい。事実関係も知らないのに取材するなって。勉強不足なのはもうみんな分かってる。学校長のマネジメントについてお聞きしたいんですけど。まずは命令の対象を答えてから。教育委員会から校長に出されてるんですけれども、
まあ、その受け止めっていうのはやっぱり校長によって違うと思うので、まあ、そこのことをちょっと聞きたかっただけなんで。まず命令の対象をまず確定しましょう。命令は誰から誰に出されたのか、そこに全てが入ってますから。教育委員会から校長に出される。違います、違います。そこは変わりました。全教員に出されてるんです。違います、教育委員会から全教員です。これが職務命令。教育委員会が決定したのが教育委員会から全教員に出された。それ知ってたか、知ってたのかどうか。まず知ってたのかどうか。僕が知ってることは全部知ってると言ってた。知ってましたよ。全教員だろ。それが一律かどうかってことぐらい言葉でわかるじゃないか。だから一律強制ですよね。何言ってんの一律強制。もう本当ふざけた取材すんなよ。一律強制ですよね。当たり前じゃないか、命令に入ってるだろ。ではじゃあ一律強制で歌わせることについてが、その指導要旨の自由とどうですか。教育委員会に、教育委員会に聞いたらいいじゃないですか。規律斉唱命令で教育委員会が全教員に出したんだから、教育委員会に聞いたらいいじゃないの。いや、市長にお聞きしてる。教育委員会が出したんだから、その命令は。でも市長が条例を制定されて出したんです。条例に基づいて出したのは教育委員会なんだから、出すか出かない、出すか出さないか教育委員会の教育マネジメント、それが地教業法による教育委員会のマネジメントなんです。我々は条例を作っただけ。職務命令を出すかどうか教育委員会のマネジメント。2002年に教育委員会が規律斉唱を決定したのは教育委員会なんだ。まずそこを取材しないと。あの、取材はしています。じゃあ教育委員会なんて言ってました。歌わせるかどうか。教育委員会なんて言ったか。市長、いや、教育委員会なんて言ってたかまず聞かないと。思想良心に反するというふうに言ってた。いや、それはおっしゃってませんよ。じゃあいいじゃないの。それで中原校長の口元チェックについてはこの条例の枠内だというふうにおっしゃってます。じゃあそれでいいじゃないですか。職務命令の範囲内じゃないですか。だから教育委員会がやりすぎだとおっしゃってないですよね。誰が。私は市長にお聞きしたいんです。僕が命令の主体じゃないんだから、まず法律のその構造を聞かないと、考えないと。それは無責任じゃないですか。無責任じゃないよ。それが教育委員会制度だよ。僕に決定権があるんだったら命令出すよ。決定権がないから教育委員会が出してるんじゃないか。それが教育委員会の中立性っていうもんだろう。何が無責任なんだ。地教業法を見て、誰が教育委員会が決定したいなのかどうか見てみろって言うんだ。条例を作られたのは、条例と命令は違うだろ。命令は違うだろ。条例は命令とは違う。じゃあ学校長のマネージメントについてはいかがでしょうか。それは教育委員会が考えること。このアンケートについては教育委員会の、それは教育行政の範囲内じゃないの。僕が答えることじゃないでしょう。逃げてないよ。じゃあ私が答えなかったら逃げてって。地教業法の、じゃあ教育委員会と首長の権限分配のことを言ってみなさい。24条と25条に書いてあるから。こちらとしてはその学校長がこの総領主の理由の配慮はなくなったと、無理して一律に歌わせるということは総領主の理由の配慮はなくなったと受け止めてるっていう校長が国にいらっしゃるんです。教育委員会に聞いたらいいじゃないの。教育行政は教育委員会が最終決定権者とも責任者なんだから、校長のそういう考えを全部汲み取るのは教育委員会でしょうが、今の法律上の制度では。誰が教育行政の最高の決定権者と責任者なんですか。答えてみなさい。そこに問題提起をしたのが今の僕の考え方なんでしょう。僕の作られたのは市長ですよね。教育行政の決定権者と責任者は教育委員会なの。じゃあこの話と切り離しまして、ええ、その聖書を歌ってるかどうかと憲法19条についてはどう考えたのか、ちょっとお返し。教育委員会に聞いてください。教育委員会の命令に関して僕が答えるようなことじゃありません。教育委員会の命令です。いや、一般論としてお聞きしてるんです。どうお考えですか。僕の職務権限外です。質問の仕方が悪い。じゃあもうちょっと質問してます。質問させていただきます。何のために教職員は君が代を歌うんですか。教職員や公務員は職務宣誓をしています。憲法、法令、条例に基づいて職務をしっかりするという職務宣誓をしている。だから条例に基づいてちゃんと仕事をすればいいじゃないですか。条例に君が代を規律斉唱する、入学式や卒業式の時に、子どもたちの晴れ舞台の時に規律斉唱するという条例に定まってる。だからその条例に基づいて職務を全うする。副務宣誓やってるじゃないの、公務員は。何がおかしいんですか。答えてみなさいよ、何がって。
は憲法の中ですか。条例は国民に対してもやりたくないことを条例命じてるでしょ。国民に対してみんな条例みんな命じてるじゃないの、嫌なことでも。それは憲法の範囲内だと思うんですけど。それは憲法の範囲内かどうかは最高裁判所の解釈でしょ。あなたの解釈じゃないよ。いやだから市長の解釈を聞いてるんです。条例は全然憲法に問題ないですよ。何にも問題ないですよ。最高裁は職務命令が合憲というところまで言ってますけれども、その守らせ方については言ってないと思うんですけど。条例を制定しただけですよ。我々は職務命令を出したのは教育委員会ですよ。そしたら教育委員会に確認しなさいよ、それが憲法に違反してるかどうかは。我々は条例を作っただけですよ。じゃあ最後の記事します。じゃあ市長が学校長だったら永原校長と同じことをされますか。当たり前ですよ。職務命令で規律性書ってものが出てるんじゃないですか。子供たちに音楽の課題を与えて歌いなさいと言った時に唇のチェックをしない音楽の先生がいますか。それがダメなんだったら教育委員会が規律をするだけっていう命令に切り替えたらいいんですよ。君が歌うときには規律だけでいいっていう命令にしたらいいじゃないですか、教育委員会が。もう一つ、じゃあ何のために歌うのか教えてあげますか。これ一般論として。我々が答えるべき問題ない。あなたが何にも取材もしてないしね、勉強不足なのにね、それはやっぱり取材する側としてはちょっと失礼ですよ。あまりにも勉強不足。あなた、この方はどこの記者の方なんですか。で、市政担当でも何でもないでしょ。ではないんで。あ、全くだってもうさ、事実から何にも知らないんだもん。そしたら、小田君の方が、記者の方からちゃんと知ってる人から聞いてくださいよ。いや、よく取材はしてて分かってるんですけど、ちょっと聞き方にちょっと、まあ、問題あったのかもしれませんけどね。だって何にも分かってない。ね、問題ないのは分かってるんですけども。うん、それは私も分かってます。アンケートの結果でね、うん、やはり口元チェックについては、まあ、過半数がですね、やはりちょっとやりすぎだと思うと。だから条例上問題なくても地元チェックはやりすぎだと思うというのがやはり校長の、まあ、過半数の校長の意見で、実際問題ない公然だというのは、まあ、わずか3人しかいらっしゃらなかったんで、まあやはり一般的にはちょっと問題だなというふうに考える方が多いんじゃないですかということをお聞きしたいんです。全然問題ないと思いますよ。それは世間一般に確認してもらったらいいんじゃないですか。もし問題あるんだったら教育委員会が命令の内容を変えないと。規律清掃命令を出したんですもん、全教員に対して。じゃあ我々命令出してね、何でもいいですよ、市民の皆さんに命令を出しますよ。例えばタバコポイ捨ての禁止の条例でも何でもいいですよ、ね、その時にポイ捨てをした時にね、ポイ捨て禁止の条例になってるのに、いやそれは普通に捨てるのはいいですよ、そこまではやりすぎですよ、そんなことを取り締まったらダメですよって言えますかね。まあ、例えば影に隠れてね、こそっと見てて捨てるのを待って言わなくても捨てそう、捨てるかもしれなかったら先に注意するとか、いろんなやり方があるというような、そういう裁量の範囲内の話かな。法の適用に裁量を求めていいんですか。いやでもこの政省に関して、まあ、校長のマネジメント の範囲っていうのがあるじゃないですか。そしたらね、範囲の中だったらそれぞれの個人の主観といいますか、その裁量の範囲内でしょ。やりすぎかどうかなんていうことをコメント出すこと自体が失礼ですよ。それは裁量の範囲内じゃないですか。だからね、明らかにダメですって別にこっちが断言してるわけじゃなくて、いやダメだダメだって、それわけのわかんないことばっかり言ってるじゃん。じゃあ範囲内だったら何も問題ないでしょ。だからそれだったら教育委員会がしっかりそういうことをね言ったらいいじゃないですか。口元のチェックまでしたらダメですよとか。ダメとまではもちろん言えないと思うんです。じゃあやってもいいわけじゃないですか。あ、そうです、やっても別にいいんです。じゃああとはやりすぎかどうかなんてのはそれぞれの校長の判断なわけでしょ。そうなんです。でそこの判断のところはやはり過半数の人がやりすぎだと思うというふうに考えているので、それについていかがですか。それは人数関係ないじゃない、裁量の範囲だったら。そういうふうに思う人もいれば、そういうふうに思わない人もいる。それぞれ尊重しましょうっていうのは裁量の範囲内でしょ。そんなところでアンケート取ったって意味ないじゃないですか。裁量の範囲内なんですから、裁量の捉え方なんですから。そんなところでアンケートで40何人がやりすぎだと思うってことを言って何の意味があるんですか。裁量の範囲内なんだ。裁量の範囲内なんでしょ。いやですから、だからやる校長もいればやらない校長もいるわけだから、どっちがいい悪いなんてことを評価しちゃいけないでしょ。それはダメなんだったらダメっていうのを言っておくべきであってね。裁量の範囲内だったらやる校長もいればやらない校長もいる。中原校長だってね、あなた全然取材も何もしてないと思うけども、あの校長だって教育委員会とやり取りやって、そのやり方を本当に創意工夫というか頭を悩ましたんですよ。3秒間式を乱さないように後方からパッと目、パッとその各校長の口元を見た。その場で指摘はしない、式を乱すから。別室に行ってあなた歌ってるか歌ってないかということを確認した。そこで歌ってましたよと言った人は別にお咎めなしですよ。そこまで追及しない彼は。
歌ってないというふうに認めた人